はい、最初は詩篇を24編を歌いますのでですね、歌ったことのある曲ですけど、座ったままで2回繰り返しますね。はい、満ちているもの、世界とその中に住むものは主のものである。まことに主は海地のもとに寄せ、またもろもろの川の上にそれを築き上げられた。誰が
げよ永遠の王、今夜あがれ栄光の王、王は入ってこられる栄光の王とは誰が強く力頭をあげよう永遠の豊永で栄光の王が入っておられるその栄光の王とあがれか万軍の主これぞ栄光の王を感じます。はい、どうぞお立ちください。
心に光満ちあふれ喜びがあなたを包むように野に咲く一つの花のように枯れない希望を持っているそれから方は急ぐ必要はないと主は抑えます。目の前に私が与えた事柄を一つ一つ忠実に着実に成していきなさい。その中であなた方はこの私の計画が大きく開かれるのを見ていくであろうと主は抑えます。このリバイバルに向けてのこの使命の全うという事柄を主が導かれている中で、この教会を土台としてこの全世界にこの宣教師を使わせていく神の御心と計画があると主が言われます。特に長期宣教師の養成という事柄が本格的にこれから始まると主が言われます。3位また賛美の働きを私は大きく持ち、この全世界に送っていこうと主は抑えます。この教会設立にあたってこの五大陸すべてにおいて主の十字架の群れのこの教会を設立すると主は言われます。同時にこの教会をこの成長させていくにあたって霊の戦いが許されるがゆえに各国における必要なリサーチとともにこの適切な対応を取っていきなさいと主は言われます。3位この霊の戦いにおいてポイントをついた霊の戦いをなすとともに、その後にこの次の段階の働きの技を起こそうとしなさいます。主はまたこのリバイバルの働きに向けてこのインターネットを用いたこの福音宣教という事柄においてもこの全世界においてこのインターネットを通して人々を救う計画を持っているとしか言われます。このインターネットの働きにおいても忠実に推し進めていきなさいとしか言われます。主を喜ぶことは力
みに変わる奇跡、喜んでよ、笑顔でいよ、神様がいるから大丈夫、喜んでる、輝いてる、主を喜ぶことは力だから、あの問題も、笑顔でいいよ、神様がいるから大丈夫、喜んでる、輝いてる、主を喜ぶことは力だから、このイスラエルの平和を祈る集いの後に、さらにイスラエルにおける宣教の働きは次の段階に入っていこうとおっしゃいます。この主のご計画というのは、この人の思いをはるかに超えた形で進んでいくと主が言われます。そういうこの神の言葉に立って、この信仰を持って踏み出していくという事柄が重要だとしか言われます。あなたとは私に従い、私に委ね、また私の語ることを全うしてきなさいとおっしゃされます。主役があなた方になってはなりません。私を中心に、私に従ってきなさい。その時あなたとは私の技を見、また私の栄光を見るであろう。またこの調教派のこの歩みという事柄が主にあって、今この時開かれ始めているのにはご計画があり、あらゆる側面においてこの調教派のこのを持って神の計画を進めるという神の導きが始まると主が言われます。しかしこの見分けが重要であり、御心だけを行えるようにという祈りをこのしっかりとなしておきなさいと主が言われます。さらに調教派の働きに関わり、またその動きの中に入っていく中で、この私の計画が大きく広がると主はされます。しかし対応には十分注意しつつ、私の導きを全うしていきなさい。またこの調教派のこの歩みが導かれる中で、この世一般におけるこの社会福祉の奉仕の側面というのも具体化してくると主が言われます。特にお一人一人さまざまな社会奉仕における思いのある方々は、実際的な備え、祈りの備えをなしときなさいと主が言われます。目を上げて、あなたの豊かな恵みと祝福を感謝します。予言の言葉をありがとうございます。また特別賛美を感謝であります。さらにこの御言葉を通して学ぼうとしています。
生ける神主が豊かに語り導いてください。イエス様の名前によってお祈りいたします。アメン。どうぞお座りください。